ペシャルコイン取れるかな。どうか。あー負けちゃった。スペシャルコイン取られてしまった。はい、ということで今回はですね、先日いちごにゃんをようやくゲットできたんで、今回は試しに使ってみたいなと思います。じゃあやっていきましょうか。その前にね、まだレベルが99になってないんだ。突っ走るぜ。レベル上げていきましょうかね。これ僕がねちょっとびっくりしたんだけど、いちごにゃんってねランクが B なんだよね。俺ランク A かと思ってたんだけど。あー惜しい。あともうちょいでレベル99にできなかった。あと4万ポイントかね。装備品に関しては一応最強の、なんだこの名前がよくわかんないんですけど、白コマをやっつけるとね、ゲットできる。なんだなんだっけな、ちょっと確認しよっか。止まんねー。ちょっと確認しますね。なんだっけなこれ、太鼓の魔剣根付け。えぐい。ヒットポイントが310、それ以外の能力が220っていうね。これねすんごく強いんですけど、これを装備してしまうと一気にゲームバランス崩れてしまいます。さて何やろうか。ミッション、やるんだったら極モードがいいよね。お、極ウィスマルマン、これやってみようかな。どうしようかな。あ、ババアもいるじゃん、レッドジェイ。どうしようかな。ババア行ってみようか。ババア、それじゃあなんか準備が整ったみたいなんでやっていきましょうかね。なんでババアと戦うんだろう。ジーババア結構苦手。このビッグボス本当に苦手。動きが速いからね。とにかく注目ボタン押して。あ、これちょっと難しいな。あれ、あんま近づくのやめようかな。おっと、ちょっとね攻撃もしたいんだよね。ヒーラーなんで攻撃しなくていいんだけど、チャンスを見て攻撃しようか。どんだけダメージ入るんだろう。あ、大丈夫か味方。ちょっとね、味方を回復させるのを忘れていた。どうしようかな。取り付き、取り付き、いくよ。あーし、取り付き入った。ブシニャン、ブシニャンだけ入ったかな、今。あっと、危ない。いや、結構ヒーラーも忙しいんだね。よし、オッケーオッケー。今、一発殴ってやった。ようやく半分か。結構早いね。みんなランクがね結構高いんだよね。ランク最低でも50以上かな。一応僕に関してはねもうランク67になってしまいました。早いよね。プレイ時間がだいたい300時間いってないんだよね。270か280時間で。あー、いててててて、何やってんだよ。食らっちゃった。よし、あともうちょいだ。あっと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 、まずいまずい。ちょっと味方回復させよう。押した押した、よかった。お疲れ様。ちょっとさすがに早すぎるな。なんか他のミッションやっていこうか。どうしようかな。次何やろうかな。お宝。あれ、人魚の宝玉ってこれで出てくるんだ。あ、そうだったんだ。持ってたっけな、持ってなかったっけな、よくわかんない。オッケーオッケー、ゲットできた。大当たりね。まだフルーツニャンでみかんニャンをゲットしてないんで、みかんニャンもねちょっとゲットしていきたいんですけど、
みかんにゃんゲットするの結構大変だよね。僕赤猫団なんで、そもそもねこのジーババーンの極玉をゲットできないんですよ。さてさてさて、じゃあお次は何やろうかな。じゃあちょっとフレンドさんね選んでほしいな。ミッション選んで、で僕はちょっとレベル上げようかなと思ったんだけど、鬼玉がたったの18001万8000、レベル99にならねえな。くそ、あと2万か。あともうちょいなんだけど、あ、そういえばまだねこのいちごにゃんの必殺技をまだ、見せてなかったんで、次はちょっと必殺技出せるようなボスがいいな。必殺技なんだろう、ベリーファイニャー、ヒーラーなんだけど攻撃系の技というね、しかも百裂肉球系の技でもないという。よし、やっていこうか。はい、それじゃあ次はですね、ゴクイスマロマン、なぜか極玉が結構持ってる10個もあったんで、ちょっとやってみましょうかね。あー、キヨイニャンがゲットできるんだけど白犬隊限定なんだ。イスマロマン、イスコイン。出撃だ。下か、間違えた、こっちか。さてさて、ちょっとねヒーラーなんですけど積極的に攻撃していこうかな。いちごにゃん、おっと、パンチパンチパンチ、アウチ、危ない、すげえ食らった。あ、まずいぞ、すげえパンチ食らった。取り付き、オッケー。うん、ちょっとまずいな。味方を回復させよう。僕はあくまでねヒーラーなんで。うわー、ちょっと待って、危ない危ない、おっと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 、危ねえ。よし、倒した。ちょっとスキップしようか。来た、ウィスマルマン、結構このビッグボス好きだったりするね。俺もガンガン殴っていこう。もうで今までね、あのヒーラー使ってた時はちょっと僕ビビって攻撃しなかったんですけど、これからはね攻撃に参加できるヒーラー目指そうかな。あ、ようやく技溜まったぞ。技溜まったけど僕がちょっと体力的にやばいことになってる。ちょっと待って、まだまだ、バカバカバカ、来るな来るな、取り付き、よし入った。で技を使おう、ベリーファイニャー、まさかの妖術系。おっと、味方の生ハゲがやばいことになってる。危ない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 、先にザコやっつけようかな。これはね、あのデンジンのなんだろう、チャージするの邪魔してくるんで。あ、味方が呼んでるね、そっち行こうか。みんな集まれ、集合だ。来た来た来た。これ僕ちょっと押すの苦手なんで、ちょっと味方に任せようかな。 A ボタンだよね。お、入った。今誰がやったのかよく分かんなかったけど入った。とにかくパンチパンチパンチ。このウィズマロマンとさ、ウィスパーの関係性がまだよく分かってないけど、それ知りたかったんだよな。ウィスパーと絶対関係あるよね。何なんだろう。お、なんだ、あ、こっち来いだって。これか。さあこっち来い。オッケー、容器溜まった。じゃあもう一回やろうか、ベリーファイヤー。よし、ベリーファイヤー、
あれあんまダメージ入んなかったような気がする。オッケーオッケー、ブリー隊長が来てくれたということはもうデンジンのあれ使えないんだね。だだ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 、あともうちょい、よしやっつけた、お疲れ様。いやー今回はね、いちごにゃんがようやくゲットできたということで早速使ってみましたけど、実はねメロンにゃんも持ってたんですね。メロンにゃん持ってるし、他にフルーツにゃんなんかいたっけな、みかんいない、ぶどういない、キウイにゃんがいないということでメロンにゃんとまだいちごにゃんしかゲットできてないのか。なるほど、これを全部コンプリートするのはねかなり鬼畜かもしんない。宝石にゃんも集まってないしね。はい、まあ今回ねちょっといちごにゃん試しに使ってみましたけど、強さ的にはそんなに強くはないかな。まあランク B なんでね、うん、まあ可愛さだけですねこいつは。で僕の希望としてはね、いちごにゃんなんか見た目が女の子っぽい感じがするから、女の子のね声優さんを使ってくれたらちょっと嬉しかったかなってね、そんな感じしますけど。はい、ということで今回はちょっといちごにゃんをね試しに使ってみました。